はい、こんばんは、高菜です。今回ですね、まあタイトルにもある通り、今月の世界大会の予選をですね振り返る感じの動画にします。ですね、まあ、アブソリュートゼロって名前でやってるんですけど、まあ、一応チームゼックスってことで、まあ、サブクランですね、はい、使っています。で、6試合ですね、上から、下からか下から、アビット・オブ・ファンってところから6試合やったんですけども、まあ、最後に2つ負けてしまって、あと1回勝てばね、このどっちか勝ててれば、まあ、マンスリー予選に出れたっていった形ですね。はい、まあ、スコアとかはまあご覧の通りですね。まあ勝てたかなと思うんですけど、あと1勝がちょっと遠かったかなといった感じですね。はい、ちょっともったいなかったんですが、まあ、アタック振り返っていきます。まあ尺が長くなるんで自分のアタックだけなんですが、僕はですね、まあダンホール14大体純正ラバルしかやらないんですけども、まずこれですね、こちらは、タンホールが、アーチャークイーンで取りやすいということで、スーサイドラバルですね。はい、でまあ対策されてるんですかね、テスラとか置いてるんですけども、まあユニコーンをつけたクイーンであれば別に、ジャイタゲだけで全然いいかなって感じで、まあ、一応リクスケとかが出た時用にバルキーとかも持ってきていますね。はい、でまあクイーンで確実にタンホールが折れるかまだ分かんないのでババキンとかまだ出さないんですが、ここでもう確実に折れそうな目処が立ったのでババキンを出していきます。でこれババキンでですね、イーグル砲を単独で狙っていったんですけども、ちょっとテスラが入ってしまって、まあ、結果的にはなんか外にそれてしまってめんどくさいことになるんですが、そうですね、まあ、サンジの方でテスラ処理にバルーンを割いてしまったんで、まあ今画面下見ると分かる通りバルーンがもう25体しかないんですよね。なんでここでテスラ処理にバルーンを割いてしまうとちょっと空回しが厳しくなってしまうんで、まあ、これはもうやむを得ない感じで、まあ、ババキンはちょっと外にさよならといった形ですね。うん、まあこうちょっと想定外だったんですけど、まあ、ロイちゃんを出していって、まあ、これロイちゃんでイーグル砲は落とせないんで、まあ、対空砲を追って、ボマーを出すルートを作っていきます。はい、でまあここババキンで当たってしまうんで、もう早々にロイちゃんも死んでしまうんですが、まあ、ここの体育ホールだけでまあ十分かなといった形ですね。はい、でここから空展開や、ここから空だけでまあ頑張って全開取りに行くと、まあ、ただこの配置見て分かる通り、シングル IT がね2本なんで、まあ、比較的空は増しやすいといった形ですね。はい、で迫撃砲を切ってからこのような形で角度をかけて、ボムターじゃなくてボマーをぶつけていきます。でロイちゃん、敵のロイちゃんは、レイジフリーズスケルトンですね。でここでストライカーが出てくるんですが、ストライカーにフリーズ打ってポイズンで真ん中ですね。はい、真ん中でここラバーにトウモを打ちつつ、真ん中の赤風船をバルーンガスの回避でクイーンをレイジで止め、クイーンをフリーズで止めてレイジスケルトンですね。まあ、ここトルネードでちょっとバルーンのね進行がね、めんどくさいことになっているんですが、関係なくね、ヘイストを打ってフリーズを打って残りの呪文を打っていきます。まあやっぱりですね、ババキンリーグル砲が落とせなかったっていうのが、ちょっとまああだとなって、あれですね、バルーンがちょっと落とされてしまったんですが、最後はまあしっかり押し切って全開と、いった形にはなります。うん、まあおでんがねシングル IT にやられてしまったりしてるんですが、やっぱりこのボマーっていうのがまあ強いんですよね。はい、まあタンホールをねクイーンで落とせると、まあ、ボマーとかラバーとかそういったのにトームが打てるので、まあ非常にスーサイド、まあ、ラバーがやりやすいと、いった形になります。はい、まあこれは1戦目のリプですね。うん、はい、まあ使った編成はこんな形になっています。大体この呪文構成ですね、いつも。はい、まあアイスラバーを使ったり使わなかったりといった形ですかね、ラバーは。はい、で続いての、相手ですね、こちらポルトガルの、プロチームらしいです。調べたんですけど、まあでもなんか聞いたことないチームなんで、まあそんな有名なチームではないようですね。はい、でこちらは、オルタネイトアタックスの配置で、まあこれ僕たまたま配置を知ってて取り方も知ってたんで、まあここ行くよって言って行ったんですが、まあ、まず、敵のアーチャークイーンと、マルチインフェルノを狙っていきます。でこれ、まあ、スーサイド対策されてここ、二連巨枠とかスケルトンとかしっかり置いてあるんですが、まあ、しっかりアイゴレとフリーズ1枚を使って、がっつりヒーローパーティーに呪文を割いていって、枠を割いていって処理をしていきます。でここですね、ロイちゃんにインビジブルの呪文を2枚使ってイーグル砲まで落とせるはずだったんですよ。まあ、ただちょっとインビジ打つのが遅くて、これねおでんの範囲にクイーンが入ってるもんと思ってて、まあ、ダメージもらっちゃったんですよね。 で2枚目のインビジもちょっとね打つの遅くて、投石のダメージを受けてしまうと、まあ、これイーグル砲は壊せなかったのは痛いですね。呪文には割いた意味がほぼほぼないので、これはちょっと良くない、あれなんですが、まあここから普通にラバル展開ですね。はい、でまずラバ2体をシングル IT に集めて、この、ここでですね、まあ次のバルーンをすぐに出さずに、まず援軍処理をします。ラバーが1体割れたら、すぐに、ストライカーが出てくるのでフリーズポイズン、
でこれでストライカーの処理で、これが終わってから、終わる目処が立ってからお電話出していくと、まあ、これ大事ですよね。はい、で、この辺で、まあ、タウンホールが起動するんで、フリーズ打ってレイジでトーム、まあ、レイジを使っておけば大体タウンホールをワンパンできるんで、まあ、ポイズン効果も受けにくいといった形ですね。で真ん中は、まあ、野生にフリーズを打ったりして、ヘイストですね、まあ、クロスボウも下を向いているので、バルーンの力で押し切れるかなといった形ですね。で最後ちょっとトルネードがあったせいで結構投石にボコボコにされているんですが、うん、まあ、手持ちバルーンもあったんで、まあ、そんなに問題なく全開かな、うん、全開かなといった形ですね。はい、まあ、ちょっとヒーローパートね、これもね、まあ、ミスってしまっているんで、まあ、そんなに綺麗なアタックではないんですが、まあ、安定した全開ですかね。はい、といった形ですね。はい、まあ、今回はね、インビジを持っていったんで、こういった形の呪文構成ですね。まあ、ヘイストを削ることが多いですね。他の呪文を入れたいこと、入れたいときは。はい、次ですね、シェンゾーっていうクランですね。これ中国のクランなんですけども、2年前の ESL の、本戦ですね、出場履歴がある、まあ、強いクランですね。はい、クランリーグでも結構上位でしたね。うん、でこちらもスーサイドラバルで、今回もタウンホールを狙っていきます。まあ、必ずタウンホール取らなきゃいけないってわけではないんですが、まあ、タウンホール取れるときは取った方がいいですね。はい、で、ジャイロイちゃんで、カットして真ん中からクイーンで、ババキンでババキンを処理して、これマルチインフェまでちょっと狙っていったんですけど、マルチインフェまで行けなかったんですよね、ババキンで。まあ、この2連巨爆がちょっと痛いですね。はい、うん、このマルチインフェがいけると思ってたんですけどね。はい、でまあ、これですね、まあ、ロイちゃん処理まで、行けたのがちょっと良かったですね、クイーンで。で、まあ、行けなくてもスケルトン2枚持ってきてるんですが、でここでですね、相手の援軍がね、あれなんですよ、うん、スパーカゴだったんですよね。まあ、スパーカゴだったらフリーズとポイズンを即打って、まあ、ストライカーはまあこんな感じで処理するんですよね。バルーン出してガーゴイルで処理、まあ、ポイズンをストライカーに打ってはいけないんですね。はい、スパーカゴに絶対ポイズン打たないと、まあ、後でめんどくさいことになるん で、ここですね、サンジに対空砲があったのをちょっとまあ見逃していたかもしれないんですけど、サンジの対空砲がね、ロイちゃんの能力で踊れてしまっているんで、空が非常に回しにくいと。うん、まあ、サンジの対空砲にラバーを集めながら空を回していくっていうのがまあプランだったんですけども、ちょっとね、対抗が6時に1本しか残っていないんで、ね、ラバ展開が非常に難しいですね。はい、でここで投石にと野生にフリーズを打って、まあ、真ん中でトームを打って、まあ、なんとかやっていくと。でこれボマーもね、ちょっとね、もうちょっと上の方からね行く予定だったんですけど、バルーンと重なってしまってね、これはちょっと良くないですね、空回しとしては。はい、うん、まあ、なんで、まあ、結構ギリギリな全開になってしまっていると、うん、見た形なんですが、そうですね、うん、まあロイちゃんが伸びすぎてしまったんですよね。12時に普通はリクスケルトンとかがまあ置いてあるはずなんですけども、まあ、置いてなかったんで、そのままロイちゃんがどんどん伸びてしまったと、言った形になりました。はい、うん、まあ、うん、そうですね、まあ、ロイちゃんがね、どこまで伸びるかはちょっと初見で分からなかったんですけども、まあ、対空砲を折るのはちょっとやりすぎだったですね。はい、うん、まあ、対空砲なければ、あれば、残ってればもうちょっと綺麗ですよね。はい、で、まあ、スケルトンの呪文がね、クイーンでロイちゃん処理できてしまっていたんで、ちょっと一番余ってしまったんですが、まあ、最後タゲ取り用に使って、まあ、残りのバルーン全部落とされてしまったんですが、残りのユニットで全開と。まあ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 、ちょっと反省点の残るアタックではあったんですが、まあ前回と。まあアイスラバーが強いですね、やっぱり。で、続いて MCS。まあここね、負けてしまったんですよね。まあ、MCS といえば結構皆さん知ってる方が多いと思うんですが、まあ非常に強いプロチーム、フランスのプロチームですね。で、こちらもですね、タウンホールがなんかヒーローで取れる配置だったんで、まあここは狙っていくしかないかなといったところですね。はい。で、まあこれも、しっかり水でカットしてから、ジャイ水で、まあこちらの逆サイもカットしていって、はい、ボールブレイカーで当てていって、まあ、ここもタウンホールをクイーンだけで落とせると、まあ、これ非常に美味しいですよね。うん、で、タウンホールを落とせる目処がついたので、ババキンを展開していきます。はい、で、ババキンだけで、これはマルチ IT とロイちゃんを狙っていく形ですね。はい、で、まあ、ここトルネが置いてあるんですけど、まあ、まあ、あんまり関係ないかなといった形ですね。で、こちらの、配置に対してロイちゃんの使い方がねちょっと悩んだんですけど、あんまり美味しい施設がないということで、まあ、大工小屋を複数カットできればいいかなと思って、ここ大工小屋がね 1,2,3,4,5 個とねあるんで、ここをカットできればいいかなと思ったんですが、まあ、テスラとスケトラがあったんで、まあ、テスラ処理に、ちょっと、まあ、裂かれましたね。はい、また能力で大工を3つカットできることができましたね。はい、まあまあまあ、うん、まあ予想よりはまあ仕事はしなかったんですが、まあ、テスラを
2本処理できたんで、まあ、3本かな処理できたんで全然美味しかったかなと思います。でここですねラバからのボマーでまずこれイーグル起動したいんですよ、この出し方だと。で次のラバを展開するまでイーグルが起動しないんで、まあ、黙ってボマーを放置しておけばこんな感じで投石が折れるんですね。で、フリーズポイズンレイジスケルトンをこのテンポよく打っていって、はい、でまずクイーン処理でクジガーをヘイスト使って早めていき、はい、で、エアスイート、ま、マルチャイティにフリーズを打つ。でここでボマーがねもうここから止まんないんですよ、はい。でここと、ちょっと塔を打っちゃったんですけど、まあ、あんまいらなかったですね、はい。うん、でここからもうマジでボマーが止まんないんですよね。全部クロスも下向いているんで、あとはもう最後のフリーズ打って、まあ、レイジ、このレイジもまあいらないかなといった形ですかね、はい。うん、これはかなり余裕がある全開だったんじゃないでしょうか。まあ、比較的ゆっくりね空を回す展開だったんで、まあ、ちょっと上級者向けかもしれないんですけど、投石区画に、対空砲があって、まあ、密接してる配置ですね、ラバからのボマーっていうのがめちゃくちゃ強いんで、これ、まあ、まあ参考になればいいかなというふうに思っています、はい。うん、まあ、MCS ね本当に強かったですね。まあ、みんなもリガホグとかも弱くて全然使ってないんですけども、そのリガホグを使いこなして全開を取ってくると、いったところで、まあ、放送とかもね探せばあると思うんで、まあ、もしよければ、まあ、見てください。MCS のアタックねすごくね参考になるアタックが、多かったですね、はい。うん、で、次がですね最後の試合ですね。これ、まあ、敗者復活戦だったんですけど、この試合に勝てたら、まあ、マンスリー予選に出場することができたんですが、まあ、残念ながらちょっと、まあ、勝つことはできず、まあ、これですね最後のリプレイですね。まあ、こちら天才ラバルですね。まあ、純正ラバルしてもいいんですけど、ちょっとね、うん、ホール真ん中純正ラバルそんなに美味しくないことが多いんで、まあ、まあ、こだわらずに、天才ラバルといった形ですね、はい。でこれは、まず天才打ってババキンだけでロイちゃんを処理しますね。ここでクイーンだけで、3時の対空砲まで見て、真ん中にロイちゃんを刺していきます。はい、で真ん中のマルチ IT に、ロイちゃんを刺していき、まあ、スケトラとかが出てきてちょっとまあめんどくさいんですが、まあ、能力を使っていけば IT までは折れるかなといった形ですね、はい。でこっからの空展開で、これまあ白が結構外側なんで最初に援軍を釣って処理するのもありなんですけども、これストライカーだけが釣れるとは限らないんで、まあ、こういう細かい援軍だとやっぱり釣ってしまうとダメなんで、まあ、釣らないですね。でここ、ラバーからの飛行船からのバルーンからのおでんからのストライカーで即投を打つといったこの忙しい展開なんですけども、ホールがですね壁に密接してるんで、ラバストで、ラバストじゃなくてラバスト2ゴブで落とせるといった形ですね。であとはもうフリーズをねもうマルチ IT と投石にとりあえずかけていって、バルーンがいっぱいいるところにヘイスト、であとは3体目のラバがまだいるんで、あとは囲い込むように空を回していきます。でここでもう最後の呪文を使い切ってしまっているんですが、最終区画がもう天才で削っているんで、まああまり怖くないかなといった形ですね、はい。でまあこちら結構綺麗な全開になったかなと思います。まあ天才ラバルですね、やっぱり純正ラバルよりはもちろん簡単なので、はい、比較的やりやすい戦術ですね、はい、はい。ということで今月の予選を振り返っていったんですけども、まあ一応うちのチームはですね日本クランで一番最後まで残っていて、まあ一番いい成績だったんですけども、まあ日本クランで比べてもしょうがないんで、まあ来月はですねまあなんとかマンスリー予選で出れるように頑張っていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。